お、いやできちゃいましたね。まあもうそろそろかなぐらいのところまでは来てたんですけど。おめでとうございます。そして20分を切ってイルマさんがいることに恐怖。いや、早い人は早いですからね。とんでもない。とはいえね、一応キーマウでやってる日本人は、日本人としては私が最初らしいですね。この竹馬なし鉄の男達成は。みんなやっぱりパッドでやるんですよね。そりゃそうだって思いますけど。もうね、この辺とか何回も何回もやってるから無心でやってますよ。日本忠一さん。あと海外だと1人か2人って言っても、これの鉄の男達成してる人が11人しかいないみたいなので、そもそもの母数がないっていう話なんですけど、農地、この辺でつまずいてた頃が懐かしいですね。バケツ事故でも何回かはやられてましたけど、結局最終的にはここの重なってるバケツだけ気をつけて、あとは小さめに歩く。そうすれば多少跳ねても体にはぶつからない。で、水滴のこの部分はジャンプ台踏み込みで前は言ってたんですけど、結局踏み込みをやめてこの倒れ込む方式に変えました。こっちのが安定するかな。意外とこの工事現場での縦に落ちる方法っていうのは他の場所でも使えるんで、まあ後々出てきますけど。で、下り坂はこの石蹴らずにまたぐ方が気持ち的には楽で、坂道の凹凸があるのでそれだけ気をつけて足を上げて、でこの大岩だけ強く蹴って下っていく。ちょっとここは危ない。めちゃくちゃこけそうになってるけど、なんとか耐えていく。で、高速道路は周期があるので、最初待って1台抜けたら次行って、でここで2台来るので、2台来たら1歩先で、最後の1台抜けたらゴールに向かっていく。屋根はまあ一歩ずつ足をしっかり置いていけばいいんですが、ちょっと体上向きの方が足は上げやすい。鉄道ジョブクリアしたと聞きました。おめでとうございます。銀さんありがとうございます。残すは一人称だけ。これちょっと後で触ります。鉄の男さん、こんばんは。小沢さんこんばんは。今振り返りやってます。
ねえ、手元も録画しとけばよかったかな。で、ここは風に乗ったらお尻をつかないように。いい一人称。一人称ね、ちょっとやってみないと分かんないですけど、もしかしたらめちゃくちゃ酔うかもしれないんで、あんまり配信向きじゃないなと思ったらそれは裏でやります。ここもお尻つかないようにしっかり足を立てて、で足が曲がった状態のまま設置するとお尻ぶつけるんで。市黒さんの画面酔いが心配です。うん、私が一番やばい。こうね、着実に一歩ずつ進めれば問題ないんですけど、油断すると滑る。これでやっと半分ですよ。でピラミッドのやばいところである乗り越え、ここはセットアップしっかり組んで、で足をしっかり上げる。足をしっかり上げて、かかとが引っかかったら前に重心を倒して、体が立ったら足を離すと上にジャンプするので、そのままの勢いで前に行く。ここはもうバケツに当たらないことを祈っていく。まあ祈り、ここめっちゃ危なかったな。祈りもあるんですけど、歩くことに慣れていれば背景をちょっと見て、バケツがこっち来そうだなと思ったら足を緩めるなりちょっと調整した方がいいかもしれない。怖いのは画面外から飛んでくるバケツなんですよね。それが当たると真ん前か真後ろかからぶつかってくるので、それでよくバランスを崩すんですよね。でこの辺りからセットアップ増えてきます。この後ですね、このダイブするところ、足の置き場を調整して、右足がちょっと出るくらいで左足を引っ掛ける。でうまく引っかかったら前に倒れて、で右片足だけを動かして調整。あの調整は前に倒れ込むと下向きになるので、片足をまず後ろじゃないか、前に出して、で体が立ったらそのまま片足を後ろに引いておくと、体が立った状態のまま足が開くので、その状態で着地すれば比較的安定して着地できる。で着地して跳ねた後、前に倒れ込んだり後ろに仰向けになったりするので、そのバランスをまた重心移動とか片足で直して跳ねた後の着地もすると。
で不安定な鉱脈ね、ここセットアップ入れて前足がちょっと出るくらいで、2段目からは体が前にちょっとだけ倒れ込んだら足を出していく感じ。海への帰還は一歩をまた出だしてもう一歩を踏み込みするとうまく風に乗るので、でこの辺見づらいのをなんとかよく見て、ここの動く床は歩幅を大きくして歩数を少なくすることで進みを遅くできる。で両足ついたままだとブレて板を踏む判定が出ちゃうので、片足立ちになってバランスをとって速くなるのを防ぐ。でなるべく前の方に乗って片足上げてって感じですね。竹馬モンスターはまず第一段階は右から倒し思いっきり蹴る。で左を倒し、でうまく重ならないように倒れてくれたらもうこのまま前足ちょい出し後ろ足引く、前足ちょい出し後ろ足引くを繰り返して次に進む。でここはまず左から打って、左を思いっきり打つと後ろの3つ目のビルに当たるので、残り2つになってから蹴ると、こっちの方が平たく崩れてくれる。でまた同じようにちょいちょいと調節して登って、で今度は左の2つのビルの方を先に蹴って、で右の方を蹴って、で奥のでかいビル倒れちゃったのはあんまり良くないんですけど、でその重なった上だけ蹴って、でこの倒れたでかいビルを倒しきりたいので上から踏むと結構右にずれてくれやすい。で足が奥に入ったら手前に足を引くことで外側にずらすと。で残りのビルも倒して、でこうなったらあとはもう開けたのでゴールのところまで足を持ってって登るだけ。これねマウスだと DPI 結構上げないと登ってくれないんで、 DPI の調整は必要かもしれませんね。スペースオクタゴンはなるべく早く前に行って、でここの階段のところ結構つまずきやすいのでしっかり足を上げる、体を上向きにすることで足が上がっていくと。でここも微妙に段差できるのでちょっと注意。で次の角行ったら角のところで待機、このまま待っててもいいんですけど、で開脚して待ってればギリギリまで引っかかって残れるので、こうねあんまり待ちすぎると背中打つんで注意ですね。後ろ歩きランドは超安定方法を見つけたのでそれを使ってます。この塀のところですね、影の
重なってる部分、交差する部分に前足を置いて、で足をまず乗せる。膝まで安定、当たり判定ないので、つま先が塀の真ん中に乗ったら後ろに重心を移動させると登ってくれると。であらかじめ塀に足を乗せているので降りた後に引っかかるってことがない。結構ね、足を奥めに置いてからじゃないと、多分 IK ボーンの影響だと思うんですけど、バグったりするので、ここだけ広いのでギリギリまで調整してから大股で行くと。ここは1歩2歩3歩4歩で開脚で待って、でこの隙間も注意で、このちょっと斜めの動く床は開脚して飛ぶ直前にちょっと前に重心かけるとうまく前に飛んでくれる。でセットアップ、このね、片足引っ掛けで体が斜めになるまで前に倒して、で片足を引くと伸びてる方がうまく斜めの壁に当たって跳ねてくれるので、これがキーマウでは一番の安定ですかね。でここは向かいの壁まで行ってちょっと後ろに倒れるぐらいで待機し、で足をぶつけて、そうすると割と縦に落ちてくれやすいと。これはパッドでも同じようなやり方の人が多いかな。でこの謎の洞窟は苦しめられたんですけど、まずこの辺りから上り坂になってるので、普通に歩こうとすると結構階段に足引っ掛けやすいので、ちょっと体上向きの意識で、こっから下り、斜め前に下っている坂の状態なので、そこだけ気をつけて、でこの坂の状態になってるがゆえに微調整しようとすると足がどんどん前にずれてくんですね。なのでちょっと後ろに下がったりして調整しながら、でここ右足で行ってるんですけど、左足で行こうとするとたまに板すり抜けるんで、それ気づくまで何回も結構やられましたね。あそこは右足じゃないとダメです。道寺、あんま言うことないかな。この崩れる柱のところ全部最大開脚で行こうとすると3つ目あたりでずれるので、気持ち本当の本当におめでとうございます。お、あげげありがとう。今振り返りで録画を流してる感じです。いやー、夢さんまで行ってたけど、夢さん超えて終わりは近いと選手権ファイナルは一発だったんですよね。まあ練習してたからっていうのもあるけど、夢一しっかり風に乗る。でこのブロックは左足で体ぶつけないように慎重に慎重に蹴って、でこの次のところはこの青ブロック壊すに本当に2,3 回ぶつけた気がする。もうね、このジャンプ跳ね橋もヘッドアップ、前足は
足1個分ぐらい残して、で後ろ一歩下がってから前に踏み込み、ちょっと危なかったけど、で風に乗ってなるべく横方向の慣性を消して。怖いけどうまい。危なかった。あれもうちょっと下だったらもうデス判定だった気がする。夢にはこの下るところが何回か失敗して悲しかった思い出だけど、ちょこっと入ってで坂の真ん中よりちょい下ぐらい狙って足伸ばす。で重心だけ前にやっとくとうまく次のとこいける。これセットアップ組むまでは失敗連続でしたね。後半の部分はあんま失敗することないけど、ただ油断するとねやっぱ倒れるんで、しっかり足を向けて。夢さんはね、練習ではほぼ失敗なしなのに、本番だとここまで2回中2回とも失敗してたんで、今度こそって気持ちでやってましたね。このセットアップ、右足というか前足をほんのちょっと出るくらいのところに調整で、左足引っ掛ける。うまく引っかかったと思ったところで、ちょっとこれ調整してる。右足調整、左足引っ掛ける。でそしたら前に思いっきり倒れ込んで片足で立てて、で跳ねた瞬間に前に重心をかけると。でここはちょっと小股気味でいった方が降りやすい。後ろ足引っ掛けてんの怖いけど。ふわっと風に乗って、でここからはもう勇気出すしかない。勇気の開脚。ここマジで危なかった。ギリギリ。この時点でうおーってなってましたね。終わりは近いはもう直前に練習してたんで自信はあった。ただここ周期やばいなと思って一回引いて一周待ってるんですよね。この判断落ち着いてた。で待機、回る板が下に来たぐらいでこの近いの端っこぐらいを目指して降りて、で後ろに下がっていって上あたりで板から離れる感じ。ここは結構練習したかな。そしたらもうあとはふわっといくだけ。ちょっと滑ってたけど。クリアおめでとうございます。拍手のスタンプ。ありがとうございます。お疲れ様です。いやこれでネオンホワイトやっとできるなと思って一人称竹馬残ってるんですけどね。同じ一人称ゲームということでネオンホワイトもやっていくつもりです。もうこの選手権ファイナルはドキドキでしたよ。まさか一発でいけるとは思わなかったけど。
ミスってもしゃあないなぐらいの気持ちで。降りるとこの足調整し、風に乗る。で次の足場が見えたぐらいから斜めに入れていって、でこの跳ねるところは踏み込みよりも倒れ込みの方が安定するかなと思って直前でやり方変えて、この分右足の位置が結構難しかったんですけど、うまく足が引っかからない。これ一回戻って足調整し直して、この位置なら引っかかる。思いっきり前。でこのバケツはデス判定ないので、もう蹴って蹴って、もう左足ちょっと危ないから調整。もうこっからは落ち着いて、しっかり足の置き場だけ見定めて、でここからはもう勇気、勢いつけて歩く。で最後だけちょっと調整して、もうこの時点でいったーって思って、という感じでした。